車が成田行きです。車両横全席の車両は終点の間まで参ります。こちらありがとうございます。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。2番線に停車中の列車は15時47分発普通成田行きです。この列車は前より10号車9号車の順で一番後ろが1号車です。発車までしばらくお待ちください。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。はい、わかりました。2番線に停車中の列車は15時47分発普通成田行きです。この列車は前より10号車9号車の順で一番後ろが1号車です。発車までしばらくお待ちください。まもなく1番線に快速勝田行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この列車は10両